皆さん、こんばんは。今日は猫ちゃんのくしゃみについてお話しするよ。猫ちゃんがくしゃみをすることはありますが、通常は特に心配する必要はないよ。くしゃみは、アレルギーやホコリ、花粉、または風邪などの軽い刺激によって引き起こされることが多いんだって。ただし、次のような場合には注意が必要だよ。1、頻繁なくしゃみ。くしゃみが続く場合、アレルギーや感染症の可能性があるから注意してあげてね。2、鼻水や目やに、これらの症状が伴う場合、感染症やアレルギーの可能性があるかも。3、元気がない、食欲がない、元気がない場合は、獣医さんに早めに相談することをお勧めするよ。猫ちゃんの健康状態に少しでも不安がある場合は、獣医さんや専門家に相談することが重要だよ。猫ちゃんの変化を見逃さないであげてね。今日も世界中の猫ちゃんが幸せでありますように。それでは、またねー。